はい、マです。ペケジャール400の、バタフライのパッキンですね。バタフライのっていうか、バタフライと繋がってる軸のところのね、隙間に入る、パッキンなんですけど、ここから、どうしても調子悪いっていうとこは、もうキャブレターを外して、今日外してきたんですよ。で、全部4つともバラバラにして、一回、バタフライで抜いて、軸も抜いた上で、これはめ替えっていう形で、一応ね、なんか調子出ないなっていう時は、ここかもわからんですね。そのバタフライの隙間のキャブレターのね、間のアクセルのとこと、つながってるとこの隙間にこれ入ってるんですけど、これがゴムなんでね、そこからね、エンジンかけた時に、あれあるじゃないですか。パーツクリーナーとか、あれバーって隙間ずーっとかけてください。かけたら、アイドリング変わったここが調子悪いんやなって。ほんでね、やらしいのが、エンジンぬくもったエンジン